はいどうも、おはこんばんにちは、もへじです。今回ね、ガルメさんの作品またまたやっていきたいと思います。久しぶりですね。はい、今回は式木番長というゲームで、ブツブツ交換をして夜までに寝泊まりできる場所を確保できたらクリアというようなゲームらしいです。一応さまざまなエンディングが用意されてるみたいなので、はい、早速やっていきましょう。一発目どんな感じになるかな。バッドエンドいきそう。はい、では僕の持ち物ですね。しょぼいしけもく。しけもくってあれだよね、吸い殻みたいなあれだよね。今日から僕はホームレス、新生活の始まりだ。おー、なんだなんだなんだ、急に誰、何人、突然誰かが話しかけてきた。うん、もくもくおじさん。何本つい、やばない、6本でやばない、はい、死んじゃうよ。僕のタバコを指さしてブツブツ交換をしたそうにしている。これ最後の一本なんだけど、まあいっか。しけもくってさ、その吸い殻というかでさ、しかもなんかそれを人がポイ捨てした吸い殻とかをもう一回火つけて吸ったりとかするのをなんかしけもくって言うんでしょう。なんか昔ね、上野駅でそういうおじさまを見かけてとてもびっくりした記憶がありますね。右の2つのアイテムからどちらか欲しいものをタップしよう。臭い靴下、汚い空き缶、どっちもやだ。でも臭い靴下は、ま、自分が履くとかで段取るとかって、ま、最悪あるかもしれんけど、汚い空き缶ってさ、アルミ缶とかだったらお金になるよね。どうだろう、こっちの方がなんかいいものになるから、交換成立。あ、おじさんなんか嬉しそうだね。星と音符とで、どういたしまして。わからんけど言っとくね、先に。おじさん嬉しそうに言ってしまった。タバコ楽しんでね。さあ、持ち物はこれだけになってしまった。お、すごいでかい声。おい兄ちゃん、ちょうどいいところに。ちょうど缶拾いしてる最中でさ、そういうのが欲しかったんだよ。それと俺のものなんか公開しようぜ。穴開きジーンズ、ボロいスニーカー。うわー、むずいなー、どっちもどっちだな。穴開き、でも穴開きジーンズってさ、もう一周回っておしゃれみたいな感じにならないかな。交換成立。やったー、こんなもんしかなくてごめんな、ありがとうよ。みんないい人だね、なんかね。そういや兄ちゃん、みんないい顔だから新入りかい。ここいらじゃ物々交換が盛んねや。欲しいものはだいたい交換で手に入っちまうぜ。誰かにとってはいらないゴミみたいなもんでも、誰かにとってはお宝だったりするんだよな。おじさんとにこやかに談笑してさ、その時、お、もう次来るのか、くっさ。何、ごめん、どうした、どうした。あ、怖いタイプのサラリーマン、公務員だ。またホームレスが増えてるじゃないですか。しっし、あー嫌だ、視界に入るのも怪我らしい。あなたたちみたいなのが存在するから、この街の治安がどんどん悪くなるのです。だいたい何です、その頭に飾ってある変なものは。これは俺がずっと前に心で拾った可愛いぬいぐるみで、可愛い、気づかなかった。あ、靴下ね、これ靴下なのね、耳温めてんだね。まったくいかがわしい。はぁ、最近やけに身の回りのものがなくなってしまうのですが、まさかあなたたちの仕業じゃないですよね。ま、そんなことできる知恵もなさそうに見えますがね。やだな、もう性格の悪さが顔ににじみ出てるよ。せいぜい気休めにそろい安い酒やタバコで不安から逃げたらいいですよ。これからも負け続けの人生謳歌してくださいね。では失礼。なんかこういうのをいびるのを趣味として、そう、楽しそうに笑ってるから。やだね、うさみみおじさん、なんか感じ悪い兄ちゃんだな。ま、切れそうな切れそうな、生きてさえすりゃサドエチいい子だからってもいいよ。そうだそうだ、死ぬこと以外かすり傷だからな。それじゃ、今夜は冷え込みみてえだから、早いとこネグラでも探せよ。じゃあな。うさみみおじさんは言ってしまった。おじさんのアドバイス通りに、どんどんブツブツ交換をして良いものに変えていくぞ。そして今日寝泊まりできる場所を確保しよう。最終だって寝るところでしょ。ここからあとでも1,2,3,4回交換したら終わっちゃうわけだ。やばいな。さあ、ブツブツ交換しよう。どこかに交換できる人は。え、ちょ待って。声でか。あ、ほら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 、やっぱり古着マニア、テール&ノース。うーわ、みえさんのそのジーンズ、リーバイス501 66、全切るやつじゃね。タグ見せた、タグ。うわ、モノハンだ。めちゃめちゃいいもの持ってんじゃん。俺のアルマーニのスーツ新品だから交換してよ。やば、やばい、やばい。すごい、一気に格上げになったよ。汚れた10円玉。ちょっと待って、これを、あ、まだ持ち物ってことだもんね。まあ、高級スーツと、じゃあ交換してください。お願いします。ありがとうございます。そのスーツめっちゃいいやつだから楽しんで。
リーバイスマジ嬉しい。これ履いてシアペ遊び行こう。古着マニアたちは言ってしまった。日が暮れて寒くなってきた。次交換してくれる人はまたなんかヤバめの宇宙のパワーを感じます。そのスーツは私に譲っていただければ、あなたはコスメエネルギーにより苦しみと絶望から解放されるでしょう。うわうわやだ、うわインスタグラマーみたいな、ハッシュタグやば、浄化、ハッシュタグ浄化、ハッシュタグシャーマン、ハッシュタグ無条件の愛、チャクラ、手放し、魂、波動、宇宙の法則、絶対嫌なんだけど。嫌だ、嫌だよ、嫌だ、使用済みティッシュも嫌だけど、酸素水も嫌だ。うわでも、なんでさ、もう使用済みの臭いというか汚いさ、ティッシュとさ、同じようななんか波動を出してんの、この酸素水は。もうあかんじゃん。あかんけど、まあ、水かな。水があれば生きながらいられるはずだから。交渉成立。私が念を込めた酸素水により、あなたは宇宙からのパワーを受け取りました。あ、私の SNS をフォローして投稿いいねすると、より大いなるパワーを授かります。オンラインサロンの入会もよろしく。絶対やばいやつや。なんか断るってことはできないの、このスーツとさ。もう、ほぼ強奪だよね、あんなの。断れないもん。スピリチュアル銀河を言ってしまった。日が沈み、もっと寒くなってきた。次交換してくれる人は。あら、まあ。断水で干からびそうなのよ。待って、ひまわりさん、とんでもなく干からびてる。やばいやばいやばい。その水くださらない。あげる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 。デカブラジャー。ダイヤの指輪とデカブラジャーを悩むわ。うわどうする？どうする？デカブラジャーでさ、なんかこの、なんていうの、一攫千金みたいなさ、ありえそうじゃない？でもダイヤの指輪の方が確実にはいけそうだよね。売ればいいんだもんね、最悪。そしたらホテル代ぐらい取れるでしょ。うわでもデカブラジャー気になる。待って、今ね、セーブできたからちょっとしてきちゃった。ちょっと一回デカブラジャー行っていい？あ、生き返った、よかったね。交渉成立。あー、ロート、ありがとう。そんなものがお礼で本当にいいの？おばちゃんのひまわり油たっぷり染み込んでるわよ。その油が良さそうじゃない？ねえ。髪の毛とかなんかサラサラになりそう。いつの間にか夜寒くて凍えてしまいそうだ。次交換してくれる人は、これが最後だ。あ、お宝なの。こんな香ばしくて大きい素敵なブラジャー今まで見たことないなの。僕の何かと交換してほしいなの。ちょ、宿。宿代くれ、宿代。むずいなこれな。宝箱、秘密なこと。宝箱でワンチャン寝れるみたいない？おっきめの宝箱でさ、中に入って寝るみたいな、できないかな。秘密の封筒もなぁ。うわぁ、悩むな。ちょっと待って。ここに来て、すごいなんか悩む二択出てきたな、よう出てきたわ。うわ宝箱でも一回行ってみようかな。交換成立。ありがとうなの。早速開けてみるなの。開ける。わっ枠目？枠目？って何？枠目で出会った一軍 PJ たちに土下座して売ってもらった使用済み下着コレクションなの。僕の宝物なの。お礼にあげるなの。いいの？一個あげたらこんな返ってくるの？でもこれ、ちょっと待って、持っててもやばない？気づけばもう深夜、寒い、眠い。結局寝床は見つけることができず、僕は寒さにより意識を失ってしまった。もらったパンツを抱きしめながら、バッドエンド。これ何何何、なんか飼われてるの、この子は。あ、これは主人公だ。これはこのブラジャーとパンツに囲まれて息を絶やしてしまったの主人公だ。すごい金持ちそうなマダムと一緒に歩いてますが、何か利用されたのか。これお金になってるさ。トライアゲイン。ちょっと待って、さっきのこっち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 、これでデカブラジャーと交換したことによって、なんか変な可愛い人形になんかブラジャー叩きつけられて結局息絶やしてしまったから、ダイヤの指輪ちょっと見てみよう。交換成立。あー、終わったわ。ありがとう。俺にあげるわ。その指輪本当にいいものなんだけど、おばちゃんもう指に入らなくてね。せっかくだから若い子がもらってって。ひまわりさんは言ってしまった。いつの間にか夜寒くて凍えてしまいそうだ。次交換してくれる人は誰誰。うわ、なんか怖いよ。盗まない？大丈夫？ポルシェ。ペロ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 これもちょっとね、セーブして。ポルシェでさ、一泊でいいんじゃないかなって思うんだけど、一回ポルシェ行ってみよう。謎の青年を言ってしまった。何も喋れなかったね。すごい、最初はただの色目だったのに、ついにポルシェを手に入れたぞ。その時、動くな。これは盗難者だったっていうことか。警察だ。地面に伏せて手を背中で組め。盗難者を発見しました。犯人も捕獲。このまま連行します。ほら早く来い。ブダ箱行きたい。そんな盗まれたものだったなんて。
泥棒猫ズクソ逆式目みたいな逆物々交換みたいなされた警察に逮捕されてしまった利用されてしまったんだおいなんかお前悪そうな顔してるなこれもバカめと思ってんのかななんかやったんだろあいつしょうもないことはみたいな許せんぞじゃあ次こっちの秘密の封筒ちょっと見てみようか交換成立ありがとうなの早速開けてみるなのこれはブルーシューうわ写真かくそその子にガチ恋してたけどプロ野球選手と敵恋しちゃったからもういらないなのあげるなの悲しいなお前もなあーうーんくそーくそ同じだあれかな結局最後のこの子のペロペロも気になるんだよねこれだ盗難者でしょペロペロは無理くないペロペロって何お安いご用猫の青年は慣れた仕草でペロペロとこちらを舐めてくれた猫の舌ってザリザリでなんかいいそんなこと言ってたら何早くずらかるぞやば警察来たおいエンジェル逃げるぞ乗れこの泥棒猫ども待ち上がれ盗難者発見追跡しますひょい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 泥棒たちだったんだう結局すべて失ってしまった寒い眠いあー悲しい結局ねこの車もらってももらわなくてもなんですねオッケーですオッケーですしたらちょっとねあの最初の方は適当に選んでたからここちょっと吟味しながら進めていきましょうわこれじゃあ臭い靴下にしたらどうなってたんだろう靴下欲しい人いる何あそっかそっかそっかおじちゃんね耳当ても欲しかったからね缶も集めてたしねボロいスニーカーどうでしょうこれもなんだもうお兄さんのその靴コンバースのジャックテイラーじゃね囲みロゴがマジかっけめちゃめちゃいいもの持ってんじゃん俺のマルマーニのスーツ新品だから交換してよあーこれじゃあ10円玉にしたらどうなんだろうえそんなんでいいのそれただポッケに入ってただけなんだけどコンバースマジ嬉しいこれ履いてシマペイ遊びに行こうプロギマニアたちは行ってしまったあー次はあ何貨幣マニアのユキチそれは昭和61年後期の大変貴重な10円硬貨使用感はあるが磨けば問題なしさらに刻印連れの超レア物ときたこちらのものと交換していただけないかあらあらららら悩みますねレア金メダル賞味期限切れお菓子でもなんかこっちの方が逆に幸せになるみたいなこういうさキラキラしたものじゃない方が幸せになるみたいな可能性ないあ、なんかすごい悪そうな顔してるありがとうだがそんなもので本当によろしいのかこれさお金ってさあの野口さんだっけあのおるとさなんかニコってする顔のやつあれじゃん変わった若造がいたものだそれではさらばだ貨幣マニアの諭吉は行ってしまった日が沈みもっと寒くなってきた次交換してくれる人はかわいいなんかちっちゃい違うこんなごちそうが働けど働けどなお我が暮らし楽にならざりそんなにたくさん食料があったら僕たち仲間全員1年を食べていきますよかったら公開してください賞味期限を入れお菓子とお菓子のご用意から土地の権利書ちょっと待ってこれはやばいぞ土地の権利書めくらむなあと2回あるからお菓子のご用意からちょっとここはこのしょぼい方で進めていこうそんなものでいいのですかありがとうございます働きありは言ってしまったいつの間にか夜寒くて凍えてしまいそうだ次交換してくれる人はうっぷおじ帰ってきたおじ古い酒ぬいぐるみぬいぐるみでもなんか気に入ってるからなあでもなんかこのうにょうにょが出てるやつでちょっと縛り行ってみようおえふうすっきりした昼間から飲みすぎたかなガハハ袋ありがとうよ兄ちゃん代わりにそれやるからなじゃあなうさみみおじさんも言ってしまったあー大丈夫かなあ、寝床見つかなかった。どこに来れたその時。何木のぼっぽちゃん。あ、何石油王。やっと見つけました。あ、この縫い目、生地、完全に木のぼっぽちゃんです。ずっと探してました。あなた、そのぬいぐるみ、一体どうするつもりでしょう。渡す。一択だ。交渉成立。ありがとう。あなた、とても優しい。木のぼっぽちゃんは、私が生まれた日に、今は亡き祖母がくれた。作りのぬいぐるみなんです幼少期から歯止め離さずずっと身につけていたのですがここトンキンに以前バカンスに来た時紛失してしまいそれ以来どうも調子が出なくて思い切って私はそれを探すためにトンキンに滞在することを決めたんです召使いたちに捜索させたけど見つけられずもう諦めていたところだったんです本当に
ありがとう。いくら金を積んでも油田を掘っても絹ポプちゃんを買うことはできません。似たような見た目のものはつられたところで、それは全然絹ポプちゃんじゃありません。何者にも買いが利かない世界でたった一つの宝物なんです。本当に本当に心からありがとう。とこんな夜中に、なんていうのこれ、スキシゴ、失礼いたしました。この国は本当に寒いです。今夜は特に。あなた家がないのですか？よかったら私の家もらってください。ケナポポちゃんが見つかった以上、もうこの国にいる意味はなくなりました。やったー、やったよー、やったよー。ゴミを交換していたら豪邸が手に入ったぞ。よかった、うちサウナも露天風呂もついてるし、ゆっくり温まってね。ついでに家の中にあるいろんなものも置いていくから一緒にもらってね。見え、全く見えないのがある。何個か。え、すごいすごいすごい。これゲーム機 3D プリンター、 MacBook Pro、 最高すぎだろ。はぁ、猫配線ロボいいね。他にもまだまだいっぱい楽しんでね。おい兄ちゃん言えるね。ワクワクおじさん、また何言ってるか分かんない。あこっちおじね。あなたたち、あなたそんな色目ばっかり。キューバさんのめちゃうまハンマキどうぞ。あれ、なんか服も良くなった。うさ耳のあなたもすごく寒そうね。私のポルシェあげるから温まりなさい。いい服になった。これ盗難者だったのかな、もしかして。それじゃあ私は自家用ジェットで帰りますので、さよなら、本当にありがとう。石油は行ってしまった。たった一本の石木がいつの間にか豪邸になっちゃったな。今日から僕はホームレスじゃなくて、今日から僕はアットホーム、新生活の始まりだ。おー、なんとこの大どんでん返し、まさかまさかですよ。あ、靴ね、よかったね。あ、これね、キラキラ喜んでんだね、かわいいね。こんな眺めちゃってね。あと、あー、アリさんね、1年間これで暮らせるって、ごめんね、賞味期限は切れてるけどね、まあ実だからね、大丈夫、味が落ちたぐらいだから。よかった、あ、もう綺麗になってるね。よかったよかった、みんなみんな幸せになった。最高やん。あ、これ主人公かな。あ、あ、行ったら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 。ああいうね、嫌なこと言ってくる人はね、もうこれぐらいの集中あっていいですよ。オケーってね、何が起きたってな。わ、すっごい豪邸じゃない。でも電気代とかどうすんだろうね。生活費別に払ってくれるわけじゃないから、そこ稼がないといけないけど大丈夫、働き出ないとね。いやでもよかった、最後にちょっとハッピーエンドね、見れてよかったですね。いや他のねちょっとルートも気になりますが、もしよかったらね、皆さんも遊んでみて、これ無料でね遊べるので、遊んでみてどんな内容になるのかなって探索していただけると嬉しいです。いやーすごいな、色目ね、もう夢がありますね。よかったよかった、アラブのね国王、石油王か、もうよかったですわ。みんなハッピーになってよかったよかった。あとは公務員だけで心入れ替えてもらえれば、まあ家に呼んでやらんこともないぞということでね。優しい心を持って接していってあげたいですね。はい、ではご視聴いただきありがとうございました。しけもく長者でした。それじゃ、じゃあねー。